日和町1丁目累進区間です。このバスは日和町2丁目の交差点を右折して運行いたします。
注意ください。止まります。ご乗車ありがとうございました。発車します。ご注意ください。次はノーマットです。運賃表が変わりました。両替、レッカーカードへのチャージが必要な方は信号待ちなどの停車中にお願いします。定期運行へのご理解、ご協力をお願いいたします。次止まります。ご乗車ありがとうございました。発車します。ご注意ください。次はローズダッチ1区、ローズダッチ1区です。バスが停車し、扉が開くまで座席を立たないようお願いします。次はローズダッチ2区、ローズダッチ1区です。次止まります。ご乗車ありがとうございました。発車します。ご注意ください。
乗車ありがとうございます。ご乗車ありがとうございました。次は高知移動センター、高知移動センター終点です。お忘れ物のないようご注意ください。お降りの方は降車ボタンを押してください。運賃表が変わりました。乗務連絡。乗務員は車内確認を実施してください。次止まります。ご乗車ありがとうございました。